やおらな皆さん、やおらな。こんばんは。こんばんは。4月、2日、あとも日付変わってないんですけど、ちょっと遅れちゃったんで、4月2日、木曜日の夜、大使からお送りします。10、何日目 13日目。?13 日目、ロックダウン。うん。今日発表されたコロナ見えないかなちょっと眩しいね。感染者がここ3日間ぐらい横ばい37 37人。人だね。うん。変わらないね。うん。ずいいことっと、です。実際の内部はどうなってるか分かんないけど、一応僕らが見れるこの数字だけとしては、うん。ずっと上がってたのが、やっと横ばいにうん。なったね。3そうだ日間ね。ね。慣れつつあるね。このままね、収束していくといいなって思ってます。何昼間話したっけ？今日昼間。今ちょっと夜なんで、ほぼ夜中なんで、ちょっと声小さめです。今週、そうだね。来週から学校がね、始まるんだけど、家で学校っていうか、通学せずに学校が始まるよっていうので、先生とか忙しそうかな。準備に。じゃあまたに忙しいのかな？来週は忙しいんじゃないか。今週もそういう準備を、やっぱり家で勉強だから、今いろいろ先生たちは忙しいって聞いてる。そっか。ちょっと宣伝みたいになっちゃいますけど、さっき Facebook の投稿でもあげたんですけど、Zoom で、この間 Zoom 飲み会やったんですけど、明日は Zoom で、またにタヒチャンダンス界では、かなり有名なお方をお招きして、僕がホスト役になって、おそらく40分、50分間ぐらい、ズームでマタニと話そうっていうのを開催します。ぜひご参加ください。どなたでもご参加いただけるんで、必要なのはスマホだったら Zoom のアプリをダウンロードしてるか、パソコンも一緒からダウンロードして、アカウントとか作る必要ないんで、僕が Facebook に上げたミーティング ID を打ち込んでもらったら誰でも参加できます。ぜひご参加ください。これは新しい試みで、すごく面白いと僕は、面白いことになるといいなってね、思ってます。で、ご自宅からご参加ください。これがこれをやる意図の一つでもあるんで、自宅にね、外出禁止でも楽しいことあるんだっていうメッセージになるといいなと思って、明日やります。うまくいくといいな。初めてだからね、試みはね。来なかったとか。大七あるある。チャールあるだからね。大してあるあるなんですけど、多分大丈夫、あの人は。あの人はすごく、今までも何度かアポ取ってお会いしたときは、必ず時間通り。時間。イメージはそうだね。待ち合わせ時間前にあの方来てた。珍しいね。すごい素晴らしい。つい先日も日本に行かれてたんでね、コンペで。審査員とか、平和でもね、審査員長やるもんね。日本のお話も含めながら、ものすごい親日家の方なんで、お話ししたいと思います。ぜひご参加ください。それから、今日昼間、なんか面白い話したじゃん。昨日にはなかったお話、なんだっけ。こんなことあったんだって。面白くないじゃん。パペーテの、携帯屋さんがまたガラス割られて、
ね。ちょっと泥棒が、小学校に泥棒入って、パソコンとか盗まれたりとか、夜外出禁止がすごく強化されて、なんだろう、人が少ない分、泥棒たちが結構狙ってる。人目が少ないんだ、そっかそっか。嫌な話だね。そういうのね。ね、ちょっとね、そういうのがね。まあでもそれが現実だもんね。タヒチってそんなことと無縁なんだろうなってね、結構思いがちだけど、実はあるんだね、そういうのね。先日はどこだっけ？銀行強盗ね。銀行と、あと、不動産屋さんだっけ？ピーカーゼロ。で、今日が携帯屋でしょ。ちょっとざわついてるね。そうだね。ちょっと怖いね。僕、車1台、自宅からちょっと離れたところに駐車場借りて置いてあるんで、なんかそれないかなってちょっと心配ではあるんだけど。1キロ以内だから、スポーツするって言って見に行くことはできるよ、歩いて。この間見に行ってエンジンかけたけど、そういうことも起こってくるんだよね、ロックダウンってさ。長くなるとね。今まではね、すぐ、明日見に行けばいいかとかって思ってたのとかが、それが1週間ぐらいになっちゃったよね。あら、それは自分の車1週間見てないやとかさ。私も報告してないからね。この前久々にエンジンかけたけど、車の。あとあれ、日本に飛んでいったエアタッシュ類の飛行機が、僕はもうとっくに中国に行って物資積んで戻ってきてるのかなと思ったら、なんか注文してた物資が足りなくて、成田で止まってるって聞いた。まだ。中国あるあるかな。なんでじゃあ飛んだの？まだ物資がないのに。いや、足りなかったっていう。いや、でも飛び立つときに、ありますから取りに来てくださいって言って普通飛ぶんじゃないの？でも、飛んでったらなかったって。足りないものがあるっていうふうに聞いて、結局、第2弾も飛ぶって決めてたけど、第1弾がまだ帰ってきてないよっていうのを聞いて、あ、そうなんだってびっくりしちゃって。海外あるある。日本では。もきっとでもさ、みんなからいろんな国から注文を受けて大変なんじゃない？そうだね。やっぱり中国製多いからさ。早くね、物資が手に入っても戻ってきてね、くれるといいね。確かにね。あと、アベノマスク。アベノマスク。話題になってますね。ね、みんな言ってる。ね。まあ、あんまり軽々しくコメントしない方がいいよね、ああいうのね。なんか、まあ言いたくなるけどさ。あれもみんな、僕ら遠すぎるし。うちらの手元には届かないからさ。ああいう人たちもよく考えてね、導き出した答えなんだろうし。あと、結構、補助金とかさ、事業してる人とかの援助、融資、なんかも結構こう、進んでるみたいね。Facebook で見たんだけど、こういう内容はいくらいくら、こういう内容はいくらいくら。申請先はどこどこ。いろいろ決めてるんだろうね、今ね、いろいろね。そうですね。よいしょ。僕、東京、千葉、特に千葉の方に、お友達がお店出したりしてるんで、すごい心配ですね。とうとう、お店閉める、一旦、2週間ぐらいかな ?1 週間ぐらいかな閉めるって言ってた。4月6日から、
19日、うん、閉めます。結構ね、そういうお店が多いよね。うん。今日 Facebook タシちゃん側の投稿で、レティシアが、ダンサー、ニュース、レティシアスクラブ。あの人が、日本は素敵、最高って言って、こんな状態でも、ロックダウンもしてないし、お店も一切閉まってないとか言って、投稿を見た後に、そのニュース見たら、あれ、閉まっちゃうとこあるよ、なんて思ったけど、あの人日本好きなんだね。うん。そっか。日本どうなっていくだろうね。わかんないや。やっぱいないからさ。ねえ。遠いもんね。遠すぎてさ。なんかね、ニュースもなんかいろんなニュースがもう飛びまくってるからさ。ちゃんと本当に注意してみないと。何がね、煽ってんのか、正確なのか。はい。コンセントが丸めえに、愛子さん。これ、自宅のコンセント。丸ピン。フランスなんでね。丸ピンです。これなんだろうね。テレビ、インターネットかな。愛子さん、早く。いや、捕まらないの。捕まえてきてください。ちょっと話題変えて。明日さっきのちょっとズームの話に戻るんですけど、明日またにさん参加してもらって、で、その話っていうか、Facebook の投稿を見てくれた、ひなてやさんが、面白そうねって声かけてくれて、おそらく来週末はひなてやと話そう。ひなてやコロンバに？今週はまたにと話そう。来週はひなてやと話そうになるはずです。一応今のところ。本当だったら今時期日本にいたらしい。本当、よく行くもんね。3月22から4月の17日まで。もしかしたら僕よりも皆さんのよく知ってるかもしれない。なんかあったのかな、ワークショップか、なんかイベントか。残念ながら、中止になっちゃったみたい。早くさん見るとこのコンセントが見なくて。ちょっと姫が逃走して捕まえるの大変です。すいません。毎回結構場所を移動しながらやってるんです。ここはどこですか今このコーナーは。本来もしテレビが家にあればテレビを置く場所。そうだね。これまさにね。うちテレビないのね。テレビない。そうね。家の部屋の端っこだね。このライブ配信を終えたら、今日も寝ますかね。そうだね。結構いい時間なんでね。という感じでしょうか、今日は。こんな感じですかね。そしたら明日は、週末金曜日、そっか、もしかしたら明日配信する頃、そのズームが終わった後で、どんなだったかってお話できるかもしれないね。じゃあ今日はこんな感じで、皆さんご視聴ありがとうございます。では皆さん、気をつけて。気をつけて。頑張ろうね。じゃあね。バラヒー。
だね。僕毎回、最後にパラヒって言うのわかる？ちょっとだけ延長。普通7って、みんな、7、さよならなんだけど、ある時僕、7っていうのと、パラヒ、ニュースキャスターとかがね、ニュースが終わる時にパラヒがないって言って、ニュースが終わるのあれと思って。いろいろ授業を受けたりしたら、ある時分かっちゃったんですよ。7って、7って言った後に、その人が、そのまま、その人は移動せずに、そこに居続ける人は、7で、あれ、ニュースキャスターがなんでパラヒっていうかっていうと、パラヒって言った後に、あの人は、その、テレビから、もうそう、退出する、いなくなる人じゃん。だからパラヒなんだって。だからこの状況で言うと、僕らは、パラヒ？そう、だから僕言うの。みんなの前からヒュッといなくなる人でしょ？まあ、ちょっとオンラインなんで、位置関係難しいですけど、みんなはその場に居続ける。僕は、またねって言って、ヒュッとこう、いなくなる側の人なんで、パラヒやない。パラヒ。私はアナナヒとかね。アナナヒ。アナナヒ。明日ね。っていう、ちょっと体質の話でした。ということで、パラヒだね。こちらはパラヒ。ぜひ、よかったら、こんな何気ない話ですけど、現地からする話結構面白かったりすると思うんで、チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。今もうすぐ200名ぐらい登録していただいてるんですけど、これ1000人ぐらい欲しいなと思ってて、ただただこの欲しいだけじゃなくて、そこに達すると、モバイルでiPhone で外からライブとかできるようになるんです。今これ僕 PC で、ラップトップの PC でやってるんですけど、モバイルからできないんだよ、今。1000人いかないと。なんで、ちょっとそういうのをやりたいな。そういうのができるようになったら、みんなにまた、もっと面白い映像とかライブとかをお送りできるようになるんで、ぜひ、そういう映像を撮りたいと思うんで、チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いしますって言ってくれたかな。頼みます。じゃあね、バラに。